よ。ああ。ん？寝てた？いや。面白そうなステージがあるんだよね。チケットもらったし、付き合ってくんない？明日はユフィも重要な戦力だ。休んだ方がいい。わかってるけど、このままだと興奮して眠れないから、いっぱい遊んで疲れないと。ステージ見て、ゴンドラ乗って。乗る気か？シッシッシ。クラウドここんとこすぐ暗い顔するからさ。ユフィちゃんが何とかしてやろうと思って。行こう行こう。下へ参ります。いってらっしゃいませ。劇場までお越しください。観劇のお客様ですか？お客様のお呼び出しをいたします。フラワーキーパー様、フラワーキーパー様、いらっしゃいましたらお近くの劇場スタッフまでお声掛けください。お客様のお呼び出しをいたします。フラワーキーパー様、フラワーキーパー様、いらっしゃいましたらお近くの劇場スタッフまでお声掛けください。お客様のお呼び出しをいたします。フラワーキーパー様、フラワーキーパー様、おめでとうございます。ご自分で歌われますか？
ごかったね。ああ、俺よりうまいな。本公演はお客様参加型の特別プログラムとなります。お客様自身が物語の主人公となり、舞台が進行します。悪竜王に打ち勝ち、姫との愛を紡ぎましょう。ここは血と歯車によって組み上げられた機械都市、ガルディアでございます。このガルディアという巨大な獣は周囲の都市を侵略し、むさぼり食らい、さらに大きく強くなろうとしておりました。そんな戦争の狂乱に巻き込まれた青年が一人、彼の名はアルフリード。女神の贈り物を求め旅に出た男の人、英雄になることを願い戦いに身を投じたものの、今はこのように囚われの身でございます。先を急ごう。出せ、我が剣は復讐のためにある。アルフリード、助けに来てあげたよ。ルーザ、どうしてここに？お姫様の勘ってやつかな。感謝してよね。立ち向かうか。これは女神の慈悲だ。どちらから片付けるべきか、それは女神の導き次第。オイラはバルバドス様の相棒、地獄の番犬ガルム。その貧弱な盾でオイラの鋭い牙と爪を防げるかな。我こそは機械都市ガルディアの支配者、悪竜王バルバドス。機械仕掛けの腕に宿りし、ドラゴンの力を見せてやろう。ドラゴンの方向におののくがよい。なんともあでやかで美しい。
しい剣さばきでございました。女神への渇望が彼に力を与えているのでしょうか。これなら英雄と呼ばれる日も遠くはないでしょう。さてと、ごきげんよう勇者アルフリード。私は死がない道家、余興に占いでもいかがですかな。今宵は特別な宴、何でもお答えしましょう。未来とは選択の繰り返しでございます。その度に道は分かれ、それらすべてを見通すことは叶いません。しかしながら、出会いで始まった物語が行く先は一つ、別れでございます。さあ、ざれ事はここまで。そろそろ次の演目と参りましょう。地獄の番犬の爪と牙、とくと味わうがいい。全てを魅了する見事な剣舞、これぞまさに英雄の立ち回り。一度は捕虜となり翼を折られたアルフリード、されど彼は諦めず再び飛び立とうとしているのでございます。では失礼して、ご感激の皆々様方、英雄を目指す青年と勝ち気な姫君をめぐる物語も残り一幕と相なりました。名残惜しいのはこの道家も同じ。しかし出会いと別れは表裏一体でございます。我々にできるのは思い出をこの胸に刻むことだけ。皆様、悲しみを乗り越える準備はよろしいですか。この物語はラブレス、愛なき世界に終止符を打つ時が参りました。悪竜王バルバドスの弱点は真実の愛、勇者アルフリードよ、誠の愛を見せるのです。最愛のものを選び、今こそ運命の口づけを。さあ、最愛のものを選び、足を踏み出すのです。アルフリード、ふざけるな。愛などすべて幻だ。我が剣に女神の祝福を。
翼は立たれた。深淵で安らかに眠れ。やるじゃん、さすがは勇者。姫様が褒めて死んぜよう。よく頑張りました。お前の行く先に待ち受けているのは女神の贈り物か、はたまた復讐の豪華か。せいぜい踊り続けることだ、勇者アルフリードよ。運命の糸が切れるその時まで。ねえ見て、どうしても行くの？大好きな人たちが待ってるんだ。わからない、わからないけど、でも絶対に死なないで。もちろんここに帰ってくるよ。約束なんかなくても待っていてくれる人がいること、俺は知ってるから。Could it be chance?
次回公演は私が主役だからね。マテリアの歌でデビューか。まままー、本日のゴンドラの運転は間もなく終了します。チケットをお持ちの方はお急ぎください。よし、次はゴンドラにシュシュシュ。本日の特別公演お楽しみいただけましたでしょうか。本公演のチケットをお持ちのお客様はこの後スカイホイールスクエアのゴンドラにもご乗車いただけます。どうぞどこまで行くとか旅をお楽しみください。それでは出発。ご利用ありがとうございます。この時間はカップルタイムとなっております。恋人やお友達を乗せゴンドラはゴールドソーサーを巡る旅に出ます。窓枠で切り取られたきらびやかな景色、それはまるで二人きりの美術館。ゴンドラをご利用ですね。至福のひとときを存分にお楽しみください。練習練習。何の練習だ。ん？やがて来る日のために。おい、エスコート。うん、なるほどなるほど。うん、そりゃ。しゃぎすぎだ。
バとは幼馴染なんだよね。ああ、ティファの初恋の相手なんだってね。そう、クラウドは変わり者でどっちかっていうと嫌なやつだったけど、ある日突然好きだって気づいたんだって。クラウドはどうなの？忘れた。ま、ティファもミッドガルに移ってからは忙しくて忘れてたって言ってたけど。私の初恋の相手ソルジャーなんだよね。戦場で出会った、多分ソルジャー。その頃の私の最高の技を出したんだ。シュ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 って、拳から波動が出てるつもりだった。だから私はあいつがやられたって倒れた時も本気にしちゃってさ。でも全部文字通りの子供騙し。それに気がついてからもうあいつのことばかり考えちゃって、いつか本物の波動をぶち込んでやるってありえないくらい修行頑張ったんだよね。でもさ、よく考えたら優しいよね。普通にいいやつだよね。そんなこと考えてるうちに、はあ、好きかもってさ、そのせいかな。まだ波動は出ないよ。手伝ってやる。ん？修行？恋？恋なんて俺にはわからない。はあ、残念な私たちだね。その時はその時、多分それが正解だ。しょさっきのこと誰にも言うなよ。